私たちはまたパリピの街へ。レンファ、ハスモ、キーポン、マイマイ、マイカ、サルトです。本日の企画は声かけられるまで帰るまで。イエーイ。いや、まあ50万人いったし、そろそろできるやろうの気持ちで、企画出したら通っちゃった。さすがに50万人いったし声かけられへんかった、おかしい。プライベートでかけられるからいけるかも。家出て横でかけられたりとか、怖っ。大丈夫だよ。ちょっとチャレンジしてみよう。ダメだったらもう100万人までやらないようにしとこう。そうしよう、そうしよう。マジでお願い。一回うちらの挑戦ということで、はい、本日やっていきたいんですけれども、はい、この前に私たちから告知でございます。12月8日、浅草歌劇場さんにて、私たちのワンマンライブ、ポンポンが開催されまーす。イエーイ。浅草でいたらここから1本だし、渋谷からも行きやすいから、みんな12月8日、大集合しちゃってね。お願いします。はい、ですね、はい、もうチーム分けの方になってるんですけど、気づけばいつもそばにいるチーム、チャンネル、ハルソル、ハル、コシ、ソル、チャンネル、ハルソル、ハル、コシ、そう。で、ここは治安悪いね、チームです。下品チャンネル。あ、なんか間違いではない。まあ、この2人チームの方が気づかれる確率が増えるかなってことで、このチームにしました。はい、なんかね、ペアのイメージが、強いからね。1時間くらい歩いていただいて、気づかれた順でまた集合ということで、はい、よろしいですか。はい、はい、え、楽しみ。誰に出会えるかな。ねえ、運命の出会いがあったもん。それでは頑張っていきましょう。はい、行ってきます。行ってきます。ハルソル、あ、ハル、星チーム行きましょう。え、絶対声かけられるような、ね、ハルソル結構プライベート声かけられるんです。あの、ほっとけしてないところでも、この前プライベートでかけてもらって、しかもスクランブル交差点でも、そう、初期のところにね、いろんなところで声かけられとうから、だからなんかちょっといける気がするんです、うん、絶対声かけられんで。自信満々、はい、50万人おるしな、うん、そう。はい、ということでマイヒーチーム、違います、ヒーマイです。ヒーマイチームはどこに行きましょうか。なんかさっきね、隣で聞こえてたんですけど、なんか森下公園みたいな、うん、どこですかみたいな。森下公園じゃないの、宮下パークなんよね。そう、センター街らへんとかは。あ、あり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 あるよね。センター街にいればもう一瞬声かけられちゃう。どうする、どこ行く、どこ行くか、109前とか行っちゃうか、宮下パーク、宮下パーク行ってみてよ。宮下パーク、宮下パーク、そっちやで。そっちやで、逆方向。え、でもさ、待って、今の時間さ、まあ、いや、一回うち宮下パーク行ったことないから行きたい、うん、あ、行ったことないの。行ったことない。一回も怖いお兄さんたちたくさんいるっていうイメージで行ってた。え、じゃあさ、アイスでか。え、どこに売ってんのアイス。はい、え、いいよ。えぇ、ー、やばい、映り込む、ずっといいんじゃん。ついてくんな。ついてこられてる。あ、あ、すいません。あ、車ですか。あ、車です。あ、車です。あ、すごいです。じゃあ、これで終わりです。終わりです。考えてる。え、どこ行くの。野生とんどいこう。野生とんどいこう。じゃあ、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 できてきてから。頑張れ。自由人なのでマックを頼んでおります。飽きたよ。おじみさん、見たのがいそうじゃない。てか、行ったとってさ、声かけてくれなきゃ意味ないのよ。そうなの。え、人少なくない。奥が人多い。スタバの前とか、うん、フルポンだよ、知ってる人。え、なんか見せたら占い師さんいます。行けます。はい、行けます。私たちは一番最初に声かけられてます。はい、一番です。一番です。誰にも負けません。負けません。勝ちます。勝ちます。何、あ、あっちの方人多い。あ、ほんまや。トルポンのちょっと日程はエビーじゃあ無理無理の方が人気じゃない。無理無理やだ。恥ずかしがってるやん。恥ずかしがったら多分もう負けなんだよな。恥じらいは2年前に捨てた。いや、ちょっとまだはるか恥じらいあるな。うそやん。知らないかな。ほんまに。顔隠れてるとかない。私たちカメラで顔隠れて気づかんのかな。お願い、お願い。一番に声かけられたいの。もう心折れそう。イエーイ。だってさ、暑いじゃん、そこそこ。まだちょっとね、どうしたらいいの。なんかさ、見る気もしなくない。うん、え、だからやっぱさ、渋谷はそういう街なんで、カメラを持って歩いてる人がいっぱいいるわけよ。えー、
砂場なんてあるの？すごいよ、ね、何ここ初めて来た。すごい、意外に人少ないの。あのね、触ることなかったよ。ね、待って考えてること一緒やん。ね、待って、やめて。ね、待って、見やさなし。考えてしまったんだけど。なんか知ってる人いました。え、ホロさんのハルコさんとソラコさん、終わりでいいかな。あれ違う、あれ、ね、待って、帰ってほしいかも。なんか知ってる顔しかさ、会ってない。ちょっと取りま、ハルコちゃん、そんな暇ないから。負けへんからな、絶対。勝ってくるわ。どうする？もうセンター街歩いちゃって。終わっちゃうじゃん。センター街のさ、センターに立ってる。センター街センター、確かに。一回ちょっと立ってみよう。一回な。こちらはセンター街のセンター。なんかさ、タピオカとかそういうのとか。え、困ったりとかさ。え、ここら辺にタピオカってありますか？ありますか？知らないんかい。あんたの方が詳しいやん。え、やっぱりさ、センター街とかもメインだな。はるかがちょっと思ったことあって、なんか、宮古にいる人たちって自分たちの TikTok を撮りに来てるから、画面しか見てないんですよ。うん、じゃあ、私たちを見つけてくれないの？見てないんですよ。うん、だから、ちょっとこれは、うん、ミス。ここで諦めたくないっていう気持ちもあるんですよ。うん、ね、あんまり勘違いしてたのかな。うん、ただの勘違い YouTuber だった。じゃあ、ちょっと一旦、ここからは出ます。はい。もしさ、もしかしてさ、ゆるゆるお散歩動画で終わる？え、ね、逆にまず109とか行った方がいい、説ない。109行く？あの、マルキの前立ってみる？一回やってみよう。ねえねえねえ、大丈夫そう？ねえ、すごい溶けてんだけど。タピオカ買いました。買っちゃった。タピオカ買ったのはいいけど、誰も声かけてくれません。悲しい。悲しい。ちょっと前なんか、一日休みした。タピオカ飲んで元気になっただけじゃん。え、すごい、人がいるところでも手を食べた。変わった、タピオカでこんなに変わった、この女は。すげえ。ギリギリできたよ。もう初っ端からタピオカ与えとけばよかった。やっぱ行きまえですね。お願い、声かけてくれ、お願いだ。でもちょっと今目があったから、一回立ってみる。お願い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 。え、こっちの人たち見てない？こっちって帰っていく人よ。いや、でも来てる人もいるよ。あ、そっか。一番キョロキョロ周りを見る。これさ、みんな声かけられたんかな。で、なんか、ワイカー声かけられてそうで辛い。ありそうじゃない？いや、こんなオレンジ頭なんだから気づけや。みんな、よい。タピオカ持ってくるくるは本当にないでしょ。あ、これいりますか？ちょっとそれは嫌だかな。変なおじさんしかついてこない。そっから本気だよ。まだ本気じゃなかったの？大変とかいないかな。言ってほしい。そんななんかやっぱ周り見てないもんだね、みんな。ちょっとだけ立ってみる？ちょっとだけ立ってみちゃう。あ、座ってみちゃおう。座って、ね、座ってもうこの角度でいい。この角度でいい。いや、なんかさ、こうやったら確実ないよ。でもさ、こっちだったらさ、え、ありそうじゃない？みたいなのもあるよ。いやいや、何言ってるんだろう、最初。完璧だ、やばい。やばいです。え、ちょっとしっかり言ってる。でも自分から言ってるとダメなんじゃない？これって。なんか気候に走ってる。そういえばさ、次の企画どうする？え、ホルポンって YouTuber 知ってる？知ってる？あ、うちらなんだけど。登録者数50万人いるって知ってる？知ってる？知ってる。知ってるよね。え、あれでしょ？6人組の YouTuber アイドルグループ。そう、ちっちゃい女がたくさんいるところ。派手髪のでっけえ女してる。確かに。最近オレンジになったらしいよ。待って、待って。やったー！ありがとうー！
最高最高え、あれ、3本おかしくないですか。はい、私たち以上になります。ありがとうございました。ありがとう。もう嫌や、心折れまくり。もうこの企画やめない。やめたい。シンプルに心が傷つくだけの気がしてきた。そろそろな、声かけてもらえんと帰られへんし、なんかプライドとかも許せないもんね。もうそろそろ視聴者さんと会ってもいいと思うんだけど。それはそうなんです。あかんのかな。プルポン知ってる人おらんの。もうそういうこと。目合わせに作成してるから、うん、全員に目合わせていく。全員に目合わせていく。でも結構ガチで、これが最後の、本当に最後らへんじゃない。もうちょっと声かけないと思ってた。多分ね、ごめんね。こっちだって本気だったよ。ほんまに視聴者さんおらんのかな。多分あと14分しかないのに誰にも声かけられてない。ちょっと、やっぱりさ、待って、本当にそれは嫌だもんじゃ。すいません、ハルトさんですよね。これは本当に嫌だもんじゃ。突き落としたいレベル。突き落とさんといて。もう、っちゃいよ。ね、もう悲しくなってきた。普通に親に声かけられない。え、どういうこと？え、こんないい場所なのに。嫌いになりそう。もう、どうだ。はい、嬉しい。マジで嬉しい。しかもいつも来てくれてる女っていう。ね、本当に。やばい。激アツ運命ってこと。赤い人と糸で。もうバレてるんだろう。合わなかった。一回駅前立ってみたら。駅前。もう私は思った。何ですか。もう無理だと思う。諦めついちゃった。え、逆にヒーちゃんどう思う。結構曲の前にもうなんか諦めてた。だからなんか正直私は散歩感覚だった。心の中はなんかもう、ああ、無理なんだろうなっていう。散歩感覚？そう。まあなんかワンチャン声かけられたら嬉しいなみたいな。うん、意外かな。全員に 目線合わせに行ってんのに。海外の方しかいなかったので。そう、あとね、1時間もそろそろ経つから、なんか集合場所に戻っていきたいと思います。ちょっと貪欲すぎたね、私たち、ね、2組目はやっぱりね、無理でしたね。あと3分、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 戻っちゃう。一周回って戻る。やばいって、間違ってもう駅前の方が声かけられる。やばい、あと3分やね。テレポン知ってる人、テレポン知ってる人、負けちゃうよ。声かけられないと負けちゃうよ。はい、ということで1時間経ってみんな集合場所に戻ってまいりました。イエーイ。なんと声かけられたのは私が4人。はい、何ですか。悔しい。でも惜しかったでしょ。惜しかった。みんな言ってたの。ずっと誰も声かけられなかったら、パクマニまでやられてたけど、声かけられてて、ね、またいい感じの時にやろうと思います。うん、はい、気が付かってる、気が付かってる。ちょっと、ちょっと、楽しかった。2人で、ちょっともうやりたくないかもって。あと、前日の時間帯ちょっと早かったから、そう、それがちょっと、なんていうの、みんながね、やっぱ、学校とか仕事とか終わってない時間帯だったから、すげえ休日。いい感じの時間でさ、払いでここでやりたかった。え、大事だ、え、大事だ、大事だ。リベンジしたい。リベンジしましょう、絶対。はい。ということで、本日は声かけられるまで帰るまで渋谷をやっていきました。この動画が面白いな、え、ブルボンメンバーまたこの企画やったら俺も見つけてみたいって方、高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。お願いします。また明日の動画で会いましょう。バイバイ。